こんにちは。今日はこののりもの組立キットを使ってまずは掃除機を作ってみようかなって思います。はなちゃんも見守ってくれてます。じゃあもう一個あるので、この水色の方で掃除機を作ってみようかな。掃除機ってなんだかわかる？お母さんとかがお部屋を掃除するガーガーってなる掃除機のことだよ。じゃあ始めようかな。まずはくるくるとってちょっとお目目取って、これも取っちゃいます。タイヤも取ります。よいしょ、あ、こっちだ。取って、これが掃除機の本体です。で、掃除機のタイヤ。こうだっけ？こうだ。これをくるくる回して、ここにこうやってくるくるくるって回します。で、反対側もつけます。よいしょ。掃除機は結構簡単だよ。で、上にこれをつけて、くるくる。それで、これ、ホースをつけます。よいしょ。ガッチャンガッチャン。で、最後に、この吸い取る場所をつけて合体。よいしょよいしょよいしょ。ちょっと入らないな。できた。完成。ゴーガーガーガー。どうですか？ほら、できたよ。いい感じだね。これでゴミもこうやってね、ゴミとかがあるとして、例えばこの黄色いゴミがここに落ちてたら、こうやってシューって吸い取るんだよ。シューって運んでって、こうやって遊んでみてね。じゃあこれでおしまいだよ。じゃあ次もまた見てね。バイバーイ。